ピード感が高いので生成 AI の発展とかできることがどんどん変わってきたということで、実はEU の方ではもうすでに11月の段階でデジタルアクトっていうのを作って、そこでどうやったらいろんなデジタルな情報とかをちゃんとガバナンスができるかっていうのがあったんだけど、それに加えて4月ぐらいに今度は AI がこれから社会に起こすような問題っていうのも含むような AI デジタルアクトっていうのも考えているとこです。ヨーロッパの国ではかなり早くそれを対応している感じです。アメリカでもオープン AI を CEO でもチャット GPT の、 自分の会社のものなんだけれども、国のガバナンスっていうのは大事だけれども、もう少し国連とか他のいろんなところの、意見を受けた上での法律をどんどん発展してたり管理していかないといけないっていうことをおっしゃってました。ニューズオフエドスタートです。